おはようございます。今日は2月9日朝5時になりますね。相場解説を始めていこうと思います。昨日はですね、収束に向かったんではないかなということで、収束からおそらくブレイクしてバイの方に向かうよということをね、お話ししましたけども、実際今日は収束から上昇トレンドに入っているところを説明できると思います。まずはデイリーなんですけども、昨日お話したのはこういうふうに振幅が来てこうなってですね、この辺りで収束だよと、でその後で、ブレイクするかどうかってことをお話ししようかと思ったわけなんですけども、おそらくね、これここを超えて115-430を超えて上抜けていってる瞬間ではないかなと思うんですよ。これを4時間でちょっと確認してみますね。4時間を確認すると115-430は確かに超えてるでしょ。超えてるんで、収束はもう早速終わってですね、収束はだからこういう風に来ていたわけなんですよ。ね。で、こっから上の方に抜けるんじゃないかなと思ったら、まあ上の方に行き始めて、こちらの赤いところね、未だにこの赤いポイント使えてますね。これ便利ですね、115-430の赤線は。で、ここ抜けたわけですよ。抜けたんで、上昇トレンドが始まると思うんですけども、一応ここを超えるまではエントリーやめておきましょう。ここのポイントをね。だから115-670をエントリーポイントにしてバイで入るっていう風に目算を立てておけばいいんじゃないですかね。115-670ですよ。じゃあ1時間に変えます。115-670。670ですからまだまだですね。ここですね。ここ。ここを超えたら上昇トレンド確定っていうことでエントリーしていきましょう。まあ今のところ上昇トレンドになってますけどね。なってるけども、エントリーポイントはもうちょっと慎重に見極めていこうと思いますので、今、こういう風にね。下がって、上がって、下がって、上がってが、跳ね返ってきてるから、これがね、どこまで行くかな。もしかしたらこうなったらね、エントリーしなくて済みますからね。ならないと思いますけども。おそらく、跳ね返ってここ。115-670でエントリーポイント取っておきましょう。それでいいんじゃないですかね、今日は。115-670です。ということで、収束、ブレイク。バイでエントリー。そしてエントリーポイントが115-670でよろしいんじゃないでしょうか。もちろんね、ここまででバイの方で昨日入れた方はもう利確して一旦閉めてもよろしいかと思いますけども、それでもね、115-670を突破したらまたバイに入るっていう構えで今日は行ってみようかと思いますけどもね。じゃあ皆さん今日も一日しっかり儲けてみましょう。